皆様こんにちは、セリナです。今回は2月1日発売、ジバンシープリズムリーベルケア&カラーセラムプライマーをジバンシー様より提供いただきましたので、全色レビューしていきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラフィス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私が、パーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。ジバンシーからスキンケアとカラーコントロールを両立した下地が登場ということで、今回は全3色のカラーの違いについてはもちろん、それぞれの塗り心地や質感、香り、ファンデーションと組み合わせた時の仕上がりについて、そして4時間後のマスク崩れを検証していきます。動画の最後では今回の新作プライマーとジバンシーの大人気アイテムカラーコレクターの違いについてもご紹介しておりますので、少しでも参考になれば嬉しいです。他にも人気アイテムの比較動画はもちろん、パーソナルカラーを交えた2026春コスメのレビュー動画もアップしておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。ジバンシープリズムリーベルケア&カラーセラムプライマー。今を照らし未来を育む、まるで色付きのセラム。カラーとケアが織りなす下地の概念を超えた新しい透明感ケア。色づいた光のベールが色ムラや凹凸を自然にぼかし、肌そのものの美しさを引き立てます。一塗りでスキンケアだけでもメイクだけでも叶えられない澄んだ肌こそが持つ美しさ。ファンデーションも滑らかにフィットさせ、素肌から輝くような美しい仕上がりを長時間キープ。肌悩みで選ぶ3つの透明感ケアが特徴で、パープルにはナイアシンアミド配合で木くすみを補正。キメを整え、毛穴を目立ちにくく。ピンクにはビタミン C 配合でくすみを補正。ツヤを与え、明るい肌印象へ。グリーンにはビタミン B5 配合で赤みを補正。肌を健やかに整え、均一な肌トーンへ。では、新作プライマーを実際に肌の上に乗せてみて、塗り心地や仕上がり、それぞれのカラーの特徴をご紹介していきます。まずは、木くすみを補正してくれるパープルです。こちらはスポイトタイプになっていて、このワンプッシュが全ガムとなっています。頬骨の高い位置と額、鼻筋、そして顎先に塗って軽く伸ばしていきます。かなりみずみずしくて、化粧下地というよりも名前の通り美容液を塗っているような感覚で使えます。肌表面の乾燥が気になる時にも安心して使いやすいですが、こんな感じで簡単に肌に馴染んでくれるところもすごく嬉しいポイントです。はい、まずはこちら側半分に木くすみを補正してくれるパープルを塗ってみました。何も塗っていない方の肌と比較をすると、木くすみを補正して自然にトーンアップしてくれている感じはしますが、しっかり塗っても白浮きする感じではなくて、首との境目もこんな感じでとてもナチュラルで、肌色をふわっとナチュラルに明るくしてくれるような、やりすぎ感のないカラーコントロール下地ですごく使いやすいなと思います。パープル系は特に肌トーンが明るくなりすぎてしまうアイテムもありますが、こちらは手軽に取り入れられそうです。質感としても顔を動かすと頬の高い位置などに自然なツヤを与えてくれていますが、ツヤ感やパール感が強すぎてしまったり、反対にマットに寄りすぎてしまうという感じもなく、サラダっぽい印象を保ってくれるので、このナチュラルな質感も使いやすいポイントかなと思います。近くで見るとこんな感じです。みずみずしい美容液のようなテクスチャーが肌に馴染んで、毛穴や凹凸を自然にふっくら見せてくれます。よく見るとかなり微細なパールが散りばめられているので、ナチュラルな仕上がりですが、近くで見てもしっかりツヤを楽しめます。毛穴や凹凸が悪目立ちするほどではないので、自然なツヤをプラスしたいという方にもおすすめです。塗った後の肌の質感としては、水分をたっぷり含んだ美容液のようなテクスチャーで、伸ばしていくとスッと肌に溶け込むように馴染んでくれます。重さやベタつきは一切感じなくて、かなり軽やかなので、下地を塗っているというよりも、ベタつかない美容液を塗っている時のような感覚で使えます。肌の内側は水分をたっぷり含んだような、ふっくら柔らかな状態に仕上がっているので、
下地で保湿ケアはしたいけれど、ベタつくアイテムは苦手という方や、軽やかなテクスチャーの下地を探しているという方にも安心して使えそうです。こちらは肌タイプ問わずに使いやすい下地なんじゃないかなと思います。香りについては、ジバンシーのプリズムリーブルシリーズ共通のフレグランスのような結構強めの香りがしっかりします。日焼け止め効果については各カラーとも入っていないので、下地の前に日焼け止めを使用するか、上から使うファンデーションに日焼け止め効果入りのものを使用するのがおすすめかなと思います。では反対側にはこちら、くすみを補正してくれるピンクを使用していきます。ピンクはこんな感じで、かなりナチュラルなカラーなので、パープルよりもさらに落ち着いていて肌なじみがいいです。カラーごとに配合されているスキンケア成分が異なるということですが、テクスチャーにほぼ違いは感じないです。はい、こちら側にはくすみを補正してくれるピンクを塗ってみました。パープルとピンクを比較するとそれぞれこんな感じの違いです。どちらもナチュラルなカラーコントロールなのでかなり取り入れやすいですが、比較をしてみるとピンクの方がよりふわっと柔らかく血色感を残したようなくすみ補正なのに対して、パープルは自然ながらもしっかり木くすみを飛ばしてくれているような透明感あふれる補正効果なのがわかりやすいと思います。よりナチュラルな印象に仕上げたい方や肌の色を大きく変えたくないという方はピンクがおすすめ。木くすみをしっかり補正して自然ながらも透明感を演出したいという方はパープルがおすすめです。それぞれ近くで見るとこんな感じです。ピンクもみずみずしい美容液のようなテクスチャーで、伸ばしていくと内側にしっかり潤いを与えながら表面にベタつきを残さない軽やかな塗り心地。よく見ると微細なパールが散りばめられているところなどもほぼ同じに感じました。続いてこちら側にパープルを残したまま、反対側に赤みを補正してくれるグリーンを塗っていきます。グリーンはこんな感じで結構明るめのカラーに見えますが、やはりこちらも伸ばしていくとかなり馴染みがいいです。はい、こちら側には赤みを補正してくれるグリーンを塗ってみました。グリーンとパープルはそれぞれ比較するとこんな感じで、この2つはどちらも同じくらいのトーンアップ力や補正力を感じることができました。両方とも首から浮くことなくかなりナチュラルではありますが、しっかり肌トーンを補正してくれる感じも同時に楽しめます。それぞれ近くで見るとこんな感じです。パープルは透明感と柔らかさを同時に演出してくれていて、グリーンは透明感とすっきりした肌印象を同時に叶えてくれます。私の肌は結構赤みが出やすいので、頬全体や小鼻の横の赤みなどが自然にカバーされている感じがよりわかりやすいんじゃないかなと思います。パープル、ピンク、グリーン、それぞれの仕上がりを比較するとこんな感じの違いです。3つともしっかり塗っても首から浮くことなくかなり使いやすいですが、きちんとそれぞれの色補正効果が出ているところがさすがだなと思いました。テクスチャーや保湿感、カラー以外の仕上がりの面では3つとも違いは大きく感じなかったので、それぞれカラーコントロールの好みで選びやすいかなと思います。ではこの上にファンデーションを塗ってみて、下地としての質感やファンデーションとの密着力などの相性を見てみたいと思います。今回使用するのはこちらのジバンシーのプリズムリーブルグロースラムファンデーションです。まずはこちら側にパープル、反対側にグリーンを塗ってある状態で見てみたいと思います。まずパープルに重ねていきます。内側はしっかり保湿されていますが、肌表面に水っぽさやベタつきなどが一切残っていないので、ファンデーションの質感を邪魔する感じがしなくて、どんなファンデーションとも相性がいいタイプの下地だなと思います。密着力もこんな感じで自然に高めてくれています。グリーンもやはりテクスチャーや肌表面の仕上がりの感じは同じなので、自然にファンデーションの密着力を高めつつ、ファンデーションに影響が出にくい感じですね。はい、こちら側にパープル、反対側にグリーンを塗ってある状態で、上からファンデーションを重ねるとこんな感じの違いです。下地のみの状態でも自然な補正力だから各カラーの違いが結構出ているなと思いましたが、この下地はファンデーションを重ねることでよりそれぞれの違いがしっかり出るタイプだなと思いました。まずパープルは
左右で同じくらいの量のファンデーションを塗り重ねていますが、自然に明るさが出ているのと、木くすみを一切感じさせない明るい印象になっているのがわかりやすいと思います。反対にグリーンはファンデーションのナチュラルさは保ちながら、赤みや色ムラが全然気にならなくて、すっきりとした肌印象に仕上がっているのがわかりやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。パープルは肌にふんわりベールをかけたようなトーンアップ感。グリーンはナチュラルながらも赤みや色ムラを感じさせない均一肌といったイメージに仕上がっています。質感としても肌の内側はしっかりスキンケアをした後のような水分をたっぷり抱え込んでいるふっくら柔らかい状態に仕上がっているのに、肌表面に水っぽさやベタつき、重さは一切残っていなかったので、ファンデーションの塗り心地にほぼ影響がなくて、どんなタイプのファンデーションとも相性がいいんじゃないかなと思います。カラー補正以外の面でファンデーションのカバー力や仕上がりの質感にも影響を感じにくいので、スキンケア効果とカラー補正だけを取り入れたいという時に大活躍してくれそうな下地です。続いてこちら側にパープル、反対側にピンクを塗って、さらに上からファンデーションを重ねるとこんな感じの違いです。やはりこの2つも上からファンデーションを重ねるとより違いがわかりやすくて、ピンクはかなりナチュラルで自然に肌に血色感を与えながら全体的にくすみを飛ばしてくれている印象。パープルは黄身を抑えて透明感がしっかり出ている感じがピンクと比較をすることでよりわかりやすいと思います。それぞれ上からファンデーションを重ねるとこんな感じの違いです。では、この上にジバンシーのルースパウダー00オパルセントジュールをパフで軽く塗って、マスクをして4時間ほど過ごした時の崩れ方を見ていきたいと思います。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。塗りたてのしっかりスキンケアをした後のような内側からふっくら保湿されている感じが持続するので、時間が経っても乾燥する感じやパサつく感じも全く気にならないのはもちろん、肌表面に水っぽさやベタつきが一切残らないからか、小鼻の周りや顔の中心などにも皮脂が出てきていなくて、乾燥にはもちろん皮脂崩れにも強いタイプのスキンケアプライマーだなと思います。近くで見るとこんな感じです。塗りたての状態と比較をすると、ほんの少しだけ補正感は落ち着く感じはしますが、それでも自然ながらも、ふわっと肌トーンを明るくしてくれる感じは綺麗に保っています。マスクがよく当たる位置は少しだけ摩擦によるハゲは気になりますが、パサついてきたり、反対に皮脂が出てきたり、ベースメイクが薄まる感じも気にならなくて、スキンケア効果と崩れにくさも兼ね備えているんじゃないかなと思います。アップで比較するとこんな感じです。そしてテクスチャーや塗り心地と同様、崩れ方もカラーによって異なる感じはしないので、やはりこちらのプライマーはなりたい肌印象に合わせてカラーで選ぶのがおすすめかなと思いました。最後に今回の新作カラーセラムプライマーとジバンシーの大人気アイテムカラーコレクターの違いについてをご紹介していきたいと思います。どちらもカラーコントロールという共通点がありますが、一番の違いは保湿力とスキンケア効果だそうです。セラムプライマーはカラーごとにスキンケア効果が異なるのはもちろん、コレクターと比較をしてもかなり保湿力が高く、つけている間はもちろん、落とした後も保湿力が続くというのが最大の特徴です。補正力についてもピンポイントではなく全顔に使うタイプなので、白を着せずに顔色をふわっと明るく補正してくれるという特徴もあります。反対にカラーコレクターはピンポイントで使うアイテムになるので、気になる部分をしっかり補正したい時におすすめだそうです。では各カラーごとに実際の違いを見ていきたいと思います。まずはセラムプライマーパープルとコレクターはラベンダーです。まずカラーを比較するとこんな感じで、プライマーは血色感を失わない程度の肌なじみのいいパープルなのに対して、コレクターは白っぽく明るさがあり、青みが強いラベンダーカラーです。まずプライマーを塗っていきます。プライマーはこんな感じで、みずみずしい美容液のようなテクスチャーで顔全体に使うのがおすすめのアイテムです。
しっかり補正をしてくれますが、やりすぎ感がなくて、肌全体をふわっと明るく見せてくれます。続いてコレクターです。コレクターは部分使いをするのがおすすめです。目の下やこめかみ、小鼻の横などに置いて、指でなじませていきます。コレクターもみずみずしいですが、やはり密着力が高いです。ピンポイントにのせたい時もしっかり定着してくれるので、部分的に明るさを出してくれますね。はい、こちら側にはプライマーのパープル、反対側にはコレクターのラベンダーを塗ってみました。それぞれ比較をするとかなり違いがわかりやすいと思います。プライマーは顔全体、コレクターはピンポイントにのみのせていますが、プライマーの方が穏やかな補正感で顔全体を柔らかく整えてくれている印象。コレクターはピンポイント使いですが、しっかり明るさが出ていて、木くすみをパッと晴らしてくれる違いがあります。近くで見るとこんな感じです。どちらもみずみずしいテクスチャーではありますが、やはりコレクターの方が肌にしっかり密着していて、プライマーの方が肌にスッと馴染むような違いがあります。保湿感についても結構違いがあって、どちらも軽やかですが、コレクターの方がさらに水分が多くみずみずしい印象。プライマーの方がみずみずしさの中に美容液のような滑らかさがあって、肌が内側からふっくらするようなスキンケア効果を感じられます。どちらもとても優秀なアイテムなので、なりたいイメージや使う場所によって選べるのもいいところだなと思います。続いて、プライマーのピンクとコレクターのピンクはそれぞれ肌の上にのせるとこんな感じの違いです。この2つも手元で見た時にカラーの違いを結構感じましたが、やはりコレクターの方が白っぽいニュアンスが強く、肌トーンを明るくしてくれるようなピンクカラー。プライマーの方が肌に馴染んで柔らかい血色感を与えてくれるようなピンクカラーという違いがあります。近くで見るとよりそれぞれの違いがわかりやすいと思います。最後、グリーンを比較するとこんな感じです。グリーンは3つの中で一番色味自体は似ているなと感じましたが、やはり補正力と明るさの違いが結構あって、プライマーの方がナチュラルなグリーンで顔全体に塗っても血色感を損なわない程度の赤み補正。反対にコレクターはピンポイントでしっかり気になる赤みを補正してくれるような明るさがパッと出るようなグリーンだなと思いました。近くで見るとより違いがわかりやすいと思います。グリーンを使うと顔色が悪く見えてしまうという方はプライマーがおすすめ。気になる赤みをピンポイントでしっかりカバーしたいという方はコレクターがおすすめな印象です。はい、ではこんな感じで2月1日発売、ジバンシープリズムリーフルケア&カラーセラムプライマーの全色レビューしていきました。今回のプライマーはメイクアイテムというよりもスキンケアアイテムのような感覚で使えて、内側から肌をふっくらと保湿しながらもファンデーションの仕上がりを邪魔しない質感や、ナチュラルだけどしっかり補正感もあるふわっと柔らかくトーンアップしてくれるような感じがものすごく綺麗だなと思いました。とても優秀なアイテムだったので、気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。